ございます。どうも。ポテキのマスターとさ、石屋がくるぐるも美味しかった。昨日。ちょっと遅いよね。もう少し遅くてもいいんだったら、ちょっとリズムパーとかアイデアとか。ああ、いいよ。全然違う風に来い。アバンギャルドに来い。なんか静かなって歌でも入ってるよ。だから一番最後、キーはこのままですけども、ドゥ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 ン、タイムアフタータイム、ドゥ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 ン、タイムアフター、A マイナーで終わりなさい。マイナーで。うん、まあ、A マイナーっていうか、A マイナーの音が抜けてるやつだ。B みたいな、ちょっとサスっぽい、うん、A マイナー6がめっちゃ転換なっちゃう。あ、タイムアップってなる。付き合ってくれやそんな、うんうんうん、今ちょっとパターン探してたパターン、うん、パターン、スト、タドン、スト、スト、ドンちょっと練習していきます。他のメンバーをよそに一人スタジオに入り、念入りにギターを調整する大村健二。今日は何かが違う。チャーってどんな人なんだろう。気難しい人だったらどうしよう。イントロみたいな。関西の人でしたよね。井上さん以外はね、関西って言っても神戸っつったよね、基本的に。VS だね、じゃあ。歌あって、サビ丸々あって。頭に戻って、またバースがあって。ダカーポタイムリピートあり。あり。A。あ。え？いや、あの、D の話。D でしょ？ A。今そうだね。そう、ダカーポタイムのリピートあり。逆に1回目をストレートにしちゃうかな。お！1回目ストレート。1回目ストレート。今歌が一回終わっちゃったでしょ。あ、うん、あそこでもう一回イントロに戻っちゃう。そうしようか。井上さん、はい、二人で歌うところは最初は8小節なんですか。はい、ね、そう、最初8小節、今最初8小節にしようってことで、2回目はダブル、ダブルで、その次、一番最後もダブルですか。いや、2回目もまた2回目もシン、シングルで、その後のやつがこの感想みたいになるんだよね。ああ、そうで、サビ戻って、うん、で、今度行ったらダブル、はい、ちょっとラフにとってさ、で、終わり方決めようよ、が聞いて、ね、割りリッとするしない方が良くないかな。 OK、
もっと落ちた方がいいんですよね、ガクッと歌だけぐらいに。みんな順番にいなくなっちゃって、うん、ギターだけシャランって、うん、なんかみんなで甘いなやるとなんか暗いもんね。
タカトン。Thank you。しまった、負けたって言っちまった。悔しいな。引き分けやな今のは。引き分けと言ったか。引き分けだね。引き分けだ。いや最後に飛んで。判定、うん判定が。引き分けと言うなんて随分余裕があるぞ。大村ってどんなギター使ってんだ。へえ、なかなかじゃねえか。大村君の魂の叫びが聞こえてきそうだ。なるほどね。どこで買ったんだろうこれ。俺も欲しいな。まあいいや。